こんにちは、速稼塾の久保です。吉谷さん、私ね、僕は明日死にますってタイトルでちょっと思い出したというか、本当にね、時間大事だなと思ったことがあるんですよ。私がね、中学生、高校生ぐらいの時かな、マイケル・ランドンっていう方がお亡くなりになったんですよ。この方はアメリカの俳優さんで、大草原の小さな家っていうシリーズをね、やってたんですね。で、日本でも NHK で放送されていて、私は見たことなかったんですけども、えらい長い物語だなと思ったんですよ。これ全部の話が終わるまでに10年ぐらいもっとかかったかもしれないですね、ひょっとしたら20年ぐらいかな、ちょっと分かんないですけど、そこはとにかく私が物心ついた時に大草原の小さな家っていう物語がやってて、ずっと続いてて、で、私が高校生かそのぐらいの時に、まあ最終回みたいな感じだったと思うんですよ。記憶違いがあったらすいませんけども。で、ここで何が言いたいかっていうと、この主演をやっていた、なんですかね、インガルス、チャールズ・インガルスっていう方ね、これ俳優さん、俳優の名前がマイケル・ランドンっていうんですけども、この方がね、脚本書いて主人公もやってたっていうストーリーなんですよ。で、この最終回なんですよね、大草原の小さな家の最終回は、なんとですね、街中をダイナマイトで爆破するみたいなことになっちゃったんですよ。いや、それまでは本当ね、ほのぼのとした家族物語だったんですよ、ね、お父さんが頑張って、娘たちが仲良くやってて、で、街でいろんな問題が起きるのをみんなでね、愛情でもうこうカバーしていくみたいなね、そんなほのぼのストーリーだったんですけども、最終回はいきなり街全体をダイナマイトを仕掛けて爆破するみたいなね。で、街の人がみんなで、賛美歌を歌いながら去っていくみたいなね、こんななんか世紀末みたいな終わり方なんですよ。で、なんでこういう終わり方をそのマイケル・ランドンさんがやったかというと、撮影中に自分のがんが見つかって、あと余命宣告されたんですよね。で、自分はもうね、そんな長く生きることができない、でも映画の撮影は続いてると、映画っていうかね、テレビシリーズの撮影続いてると、じゃあもうこれ最終回にしようと、俺が死んだ後にこの作品が続くのはどうも解せない、そして街のセットね、街のセットがあるわけですよ、これが自分が死んだ後も誰かに使われるのが気に食わないってことで、よし、最終回は街を全部爆破して終わりってことにしようかなっていうふうにして、マイケル・ランドンさんはその脚本を出して、しかも本当にそれを最終回でドーンとやってね、なんかね、アメリカのホームドラマ史上における、本当最大のトラウマ最終回だったんではないかなと思うんですよ。で、ここで何が言いたいかっていうと、所詮生きてる間だけってことなんですよ。で、よくね、人生に後悔がないようにって言いますけども、今日の時点で後悔が残ったり、今日の時点でやり残したことがある人っていうのは、明日も明後日も5年後も10年後もやり残したことがある可能性が高いんですよね。だって今日までの人生でやり残したことがあるってことは、あと10年人生が続いたら、その10年分も消化していないっていう可能性があるんですよ。で、私は思ったのはね、今日が最後の1日だと思って生きようっていうことなんですよ。やりきる、もうやり残したことがないように、失敗するなら思い切って自分の力で失敗すると。で、仲違いした人とは今日のうちに和解するとかね、で、もう自分に必要がない、興味がないことはもうやらないと、とにかくね、誰かのご機嫌取ったりとか、会社の意向に沿ったところで自分の人生は摩耗されていくだけなんですよ。私はね、そういうふうに今思ってますね。もうとにかくやりきると、ですんで、自分の思いの丈をね、この動画にぶつけたりとか、今日はね、アイガモ農園に行ってきたんですよ。アイガモちゃん、ちっちゃいひよこみたいなのがこう泳いでお米を育ててくれるんですよね。お米につく害虫とかを取ってくれるんですけども、まあアイガモって可愛らしいんですよ。アイガモの方で検索していただきたいんですけど、でそれを見に行くために、まあ、2時間ほどかけて田舎町行って見てきて、見るのはもう10分くらいですで帰ってきたみたいなね。で、これができるのも生きてる間時間があるからだと思いますしね、だからね、仕方なく生活費のために、まあ、すぐは難しいと思いますけども、生活費のために大事な自分の人生という時間をすり減らすんだったら、もう生きてる意味がないなというぐらい、私はね、自由がなかった頃は思ってたんですよ。だから私は思うんですよ。自由さえあればもう何もいらないという形でね。で、今私は多分すごい自由を満喫させてもらってると思うんですよ。で、この自由がね、今日限りで終わる、それでも後悔ないと思うんですよ。今日まで、ここまで自由にやらせてもらったんだったら。将来自由になるために今日犠牲にするっていうところは、まあ、ある程度あると思うんですけども、でもやっぱりね、将来10年20年の自由よりも今日1日の自由の方がやっぱ貴重だなと思います。時間は今この瞬間にしか自分の
中に流れてないからなんですよ。5年後とか10年後って来ないわけなんですよ。だから将来っていうのは考えることはある程度必要ですけども、あくまでも比重としては今現在が9割以上、そして将来っていうのは歌方なんだろうなと思うんですよ、うん、そういうふうにして考えて生きてますね、まあ、本当にね、即家塾入っていただいて、まあ、お亡くなりになった方もいるんですよ。葬式にも行ったことありますしね、本当に生きてる間だけだなと思いますしね。まあ、萬田銀次郎さんもね、お金を貸した時には生きてるうちしか取れないみたいな感じで、死んだらもう取りっぱぐれちゃうみたいなことね、どっかで言ってたと思いますけどね。いやー、マイケル・ランドン、大草原の小さな家を見たし、銀河鉄道999も全話見たし、なんか他にも長編はね、キャプテンとかプレイボールも全部見ましたしね、機動戦士ガンダムも見た、ダイモスも見た、南の帝王も全部見た、こち亀も200巻全部買った。次はあれですか、南の帝王94巻全部買うかなっていうところですね。もう本当にね、これだけ時間が溢れていて何もかもやらせてもらえる、もう我が人生に悔いなしだなと思います。でこれから年取っていくに従って無理ができなくなってくるんで、今のうちに体を鍛えるっていう時間をね、使っておけるのもまた一つありがたいことだなと思います。まあ、その辺ではね、ガチンコマッチョクラブのプログラムをちょっと使わせてもらってるんですけどね、いや世の中ね、コンテンツに溢れてますよ。映画見たり漫画見たり、トレーニングしてみたりとか、カンフーやってみたりとかね、マイワールド、本当にもう自分の大好きなジャンルが詰め込まれてます。そんな人生生きてみませんか。なんかオチがなくなっちゃった。まあありがとうございます。